こんにちは、マサです。今日は、軒天の補修のやり方を説明していきます。テープで養生をして、シーラーを塗ります。補修に使う材料は、菊水から出している、カチオン系アクリルポリマーセメントモルタル、カチオン極みです。厚みは50ミリまでつけられるので、今回はこれを使います。中身を見てみましょう。白い液体は硬化剤で、下のグレーの粉は主剤です。材料を作っていきます。まず主剤の粉を入れていきます。次に硬化剤を入れていきます。硬化剤を入れるときには、少しずつ入れてください。入れ終わったので混ぜていきます。パテ状板に材料を乗せて、よいよ、平らに塗っていきます。ヘラで材料をつける際は、少し力を入れながら塗り込むようにして、塗っていきます。ある程度、厚みをつけたら、今度は平らにならしていきます。作業が終わった際は、材料がついている。ヘラとか定番を洗うのは、水で洗えますのできれいに洗ってください。乾いたので、ペーパー80番で研磨していきます。ペーパーで平らにするのが目的じゃないので、突起物とかを取っていきます。まだ、平らじゃないので、また先ほどと同じ作業をします。今度は、違う種類のカチオン系の材料でつけていきます。先ほどと同じ材料でもいいのですが、軒の色が白なので、なるべく白い材料でつけます。配り終わったら、今度は鳴らしていきます。結構、乾燥時間が早いので、何回もやっていると、ボソボソになってしまいますので、注意が必要です。このようになってしまいますので、気をつけましょう。また、もう一度材料をつけていきます。うまく鳴らすのができない人は、ハケに水を含ませて、軽く塗っていきます。それから、ヘラで鳴らすとやりやすいです。乾きました。ペーパー80番で平らにしていきます。このカチオン系の材料は比較的に研磨するのが大変なので、平らにするには、もう一度パテをつけた方がいいので、自分は3回パテをつけていきます。その代わり、カチオン系の材料は乾きが早いので、作業性がいいです。先ほどと同じくパテをつけていきます。パテをつける際は、前のパテをつけた、先端を少しはみ出すようにして、パテをつけていきます。配り終わったら、鳴らしていきます。
乾いたので、ペーパー80倍で本格的に平らにしていきます。研磨する際は、刃毛の先端を重点に段差がないように、ぼかすようにして研磨していきます。1回目のパテは、厚みをつけるパテで、2回目のパテは、厚みのデコボコしたのを平らにする感じのパテで、3回目のパテは、平らにつけて研磨を甘みしないようにするパテです。それでは、準備ができましたので、いよいよ、塗りたいと思います。まずはシーラーを塗っていきます。パテのところをタッチアップして、塗っていきます。パテのところが乾いたら、今度は、全体的にシーラーを塗っていきます。2回目の塗りはスキップします。全面塗り終わって乾いたので、仕上げの軒天の塗料を塗っていきます。1回目が塗り終わりました。あと、もう1回塗っていきます。乾いたので、塗ります。仕上げなので、ハフについている、養生を取ってから塗ります。仕上がったので、近くで見てみましょう。いろんな種類のパテがありますが、今回使ったのは、カチオン系アクリルポリマーセメントモルタルを使いましたが、あと、エポキシ樹脂系モルタルもあります。パテでも、タイガーボード用のパテは適さないので、注意が必要です。直す前の状態はこんな感じです。綺麗に、平らになっております。以上で、軒天の補修のやり方を説明していきましたが、どうでしょうか。最後に、ハフと軒天の隙間が空いているので、コーキングで埋めて、ハフを塗ったら終わりです。もし、よろしければ、チャンネル登録の方、よろしくお願いいたします。それでは、皆様の塗装ライフが充実できることを願っております。バイバイ。